常にテンションかける。常にね。あ、すごいすごい。大丈夫大丈夫。娘は先ほど、推定80マダイ大格闘の末ラインブレイクしております。でその直後に60アップを釣ってまたかけました。父ちゃんは今日カナトしか釣れてません。レオくん邪魔よ。レオくん邪魔。常に巻く。そう、常に巻く。あ、無理。大丈夫。なんかね、ジャックっぽい。70ぐらいのマダイじゃないかな。頑張れ。いいね。頑張れ。ラインが出るね。頑張れ。ゆっくりね。あと竿立てるだけ。あ、タイヤモンド見えたやん。タイヤモンド。よし、ちょっと切ります。